ようやく来たか。あたいをこんなに待たせるなんて絶対に八つ咲きにしてやる。さっさとうるさい、さっさとやれ。さっさとクソったれ、マジでくたびれた。さっさとクソったれ、マジでくたびれた。さっさと消えちまえ。クソッ当然アタイとレイベキはすごく強いんだ。お前らよりずっとな。